知ってるかい？お天気豆知識。梅雨入りが発表されるとき、それぞれの地方で総降水量が600ミリを超えるときに梅雨入りが発表される。丸か×か。シンキングタイムスタート。チクタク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 ガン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 。正解は×なんですね。実は気象庁はですね、晩春から夏にかけて曇りや雨の日が多くなるときに梅雨入りを発表しているんです。ですので総降水量が何ミリかは梅雨入りに全く関係ないんです。ウェザー